皆様新年明けましておめでとうございます。もう7日だけどね、アニソンで夜更かし今年も聞いてもらえましたでしょうか。 DJ あやはねまやです。ということで今回は間違い探しを行いたいと思います。前回のアニフカのアフタートークのこの動画、そして今回のアニフカ、今年のね一発目のアニフカのアフタートークの動画、全く同じ時間に撮っております。さっき撮って今撮ってます。なので全体的に持ち物などなど全て一緒なんですが、この辺の配置が微妙に違います。さあどこが違うでしょうか。ブブー、はい違います、違います、そこは一緒です。はい、ということで今回は新年一発目ということで、ラブライバーの西村ディレクターと私アイマスプロデューサーの DJ あやはねまやが趣味をもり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 盛り込んだ素晴らしいお年玉企画、アイドルマスター&ラブライブ特集でございました。まあ本当にね、アイマスとラブライブについてね語りました。ラブライブはちょっと語りきれたかなってちょっと心配ですけど、アイマスは結構頑張って語りました。少しでもねアイマスクラスターが増えるといいなって私的には思ってるんですけれども、気になる方はぜひこの下の説明欄の方からタイムフリー機能で1週間いつでもお聞きいただけますので、ぜひお聞きください。しかもねすごいですよ、アイドルマスターの四条高根様の役をやっていらっしゃる声優の原由美さんからのメッセージも届いているんです。もうこれ言うだけで涙が出そうなぐらい嬉しくて、もう私本当に声優さんの中で原由美さんがもう大好きなんですよ。もうあの雰囲気とね、癒しのあの雰囲気とね、あれだけで癒されてもう幸せ感じちゃうんですよ。もう見るだけでもうなんかマイナスイオンを浴びちゃうんですよ。素晴らしい声優さんで大好きなんです。よかったら皆さん聞いてください、お願いします。ということでハッシュタグはアニフカ、カタカナでアニにひらがなでフカでつぶやいていただけると嬉しいです。番組へのメッセージやリクエストもたくさんお待ちしております。下の説明欄からホームページに飛べるので、そこから、ご覧、そこに飛んでいただいて、そこからメッセージ送っていただけると嬉しいです。メッセージとかねリクエストできるだけたくさん読むようにしていますので、よかったら皆様たくさんコメントください、お待ちしています。ということで今年はねとてもあれですね、お餅をいっぱい食べる年にしたいです。あ違うわ、お餅をいっぱい食べる月にしたいです。今月は私お餅が本当に大好きで、毎年ね四角い角餅を買うんですよ。でそれをねオーブントースターで焼いて、ちょうどこうぷくっと膨れてね表面がカリカリになった状態で取り出すので、それで、醤油と砂糖を混ぜた砂糖醤油ね1個用意します。あときな粉ね、あと大根おろしは、めんどくさい時はやらないけれども、あと醤油、ただ醤油をつけて海苔で巻くね磯辺餅、あれも美味しいですねって、誰が興味あんねん、はあ、やりたかった柳部村さんのネタができました。ということで皆さん次